台風7号が関東に接近して、すごいことになってるぜ。もうそんな時期なの？そうなんだ。台風は非常に強い勢力で、関東甲信や東北地方で猛烈な風や雨が予想されてるんだ。台風って怖いものなのだ。すでに東海道新幹線は東京名古屋間で終日運休だし、東北新幹線も一部運休してるんだ。せっかくのお盆休みなのに、東京ディズニーランドと C も午後3時で閉園だって。ディズニーも休園になるの？そうなんだ。コンビニやスーパーも休業するところが続出してるみたいだ。大変ね。気象庁は河川の増水や氾濫などに厳重に警戒するよう呼びかけてるから、みんなも注意してくれよな。気をつけないとね。台風に関する情報、しっかり確認して安全に過ごそうぜ。